はい、こんにちは、こんばんは、白銀のハトです。今回はサムライレムナントのコラボが一応シナリオが終わったということで、イベントの感想戦やっていこうかなと思います。どうぞよろしくお願いいたします。ということで、サムライレムナントいかがでしたでしょうか？個人的にめちゃくちゃ面白くて良かったなっていう感じです。ではまず1つ目、まあシナリオについてお話ししていきましょう。シナリオに関してなんですが、普通に面白かったです。はい、なんか読みたいなって思えるんですよ。今後早く更新されないかな、どういう展開になるんだろうな、ワクワクがずっと1週間ね続いてくれたということで、シナリオは本当に面白かった。もうなんかコラボイベント担当のジンさんいると思うんですけど、あの人本当にすごいなっていう、ここまで落とし込むのめっちゃいいなって感じ。もう終わり、始めも良かったし、道中も良かったし、終わりも良かったし、うわぁ神だーっていう感じで、今回のイベントのシナリオはめちゃくちゃ面白かったです。ただ一つ言いたい点としては、これサムライレムナントやってる前提だなって感じはしました。やっぱいろいろなキャラクターが、まあ掛け合いとかでどうのこうのやってったりするんですけど、その掛け合いの意味っていうのがわからないんですよ、サムライレムナントをやっていないと。例えばで言うと、知恵門が宮本伊織に対してめっちゃきつく当たってくるんですよ。なんでこいつこんなきつく当たってるんだに関しては、サムライレムナントをやることでわかるって感じなんですよ。もしね、サムライレムナントをやっていなかったら、なぜか知らないけど知恵門がただただ宮本伊織に対してラブコールを送ってる、なんかやばい人みたいな感じになってしまうんで、まあこのシナリオ、サムライレムナントをやっていなくても面白いとは思うんですが、サムライレムナントをやることによってさらに面白くなるイベントということで、サムライレムナントやっていない人は正直もったいないなーって感じました。それぐらいにやっぱサムライレムナントっていうゲームがめちゃくちゃ面白かったんで、サムライレムナントコラボを機にね、ちょっとやってみたいなって思う方に関しては遊んでみてください。絶対に後悔しない作品となっているんで、やっていない人はやりましょうという布教です。というので、まあサムライレムナントのコラボシナリオ自体は良かったんだけど、サムレムやってる前提でいろいろ物事が進んでいってたので、まあそこがまあちょっとどうなんだろうなって思ったって感じです。まあただ俺自身はね、サムライレムナント遊んでたんで、まあ別にいっか、あはは楽しいっていう感じでした。で、あともう一つ思う点としては、あの総称のネタをスッって入れるのをびっくりするんでやめてくださいっていう、もうなんだろうな、あのイベントでさ、総称の内容をねチラッと見せるのはいいんだけどさ、これ復刻しろよっていう話なんですよ。だってさ、総称の内容をサムライレムナントでやってるんですよ。でかつ伯爵の名前が出てるんですよね。で伯爵もチラッとここのイベントに出てたんですよ。でまあ確かに関わり的なことを言うとめっちゃ深く関わってるわけではないので、まあまあまあっていう感じにはなるんですが、いやこれは正直復刻してくれないと、なんでこれがどうのこうので話みたいな感じのハテナの要素っていうのがいっぱい増えていくと思うんで、サムライレムナントは復刻してほしいなっていう気持ちがある。やっぱね、メインシナリオに関わってくる、少しでもかするならば復刻はするべきだと俺個人としては思うんで、復刻どうぞよろしくお願いいたしますっていうのと、個人的にね、マジでね、アシャカ王が出てブッダの話が出てきてくれたのがめちゃくちゃ嬉しかった。はい、もうこれなんすよ。もうブッダってエクストラをやってる身からするとね、いつか出てきてほしいな、けどやっぱりブッダだしな、うーんってなってたんだけど、名前が出てきてくれるだけでもうマジでワクワクできる、やったーってなるし、あの謎のね、はぐれルーラーアショカ王なんですが、あの子もいつか実装されるってこと考えると、うわマジでやばい、この後の FGO 楽しみすぎるやろ、で総称いつなの、ワクワクっていうね感じがすごいしてきたたんで、ここを全て考慮した上でシナリオっていうのは今回やっぱめちゃくちゃ良かったかなと個人的に思います。そして次、キャラクターですね。キャラクターに関しても普通に良かった。知恵門も良かったし、ユイ小説も良かったし、ユイ小説は良かったというよりも不憫だなって感じしたし、イオリくんも良かったし、エイバーヤマトタケルも良かったし、アショカ王とかの新キャラクターですねの話も良かったし、ということでキャラクターの深掘りめちゃくちゃ良かった。で個人的にめちゃくちゃ好きなのがね、ヤマトタケルとスパルタクスの掛け合い、あれ本当に良かった。あの部分ちょっと見れて、うわうわ良き神みたいな感じになってたんで、はい、
もうヤマトタケルとスパルタクスの掛け合いまだ見てないっていう人は見てみるとめっちゃ面白いかなと思います。でそれをね踏まえた上でやっぱここに帰ってくるんですけど、シナリオ読んでイオリくんおもろいな、ヤマトタケルおもろいな、ユイ小説知恵もおもろいなってなった後に出てくる内容が、俺サムライレムラントやってないとわからんやんってなるんですよ。はい。でユイ小説もサムレもやっていないとあれってなる部分あるし、知恵もんに関してはこれルートの延長なんですよ。でユイ小説も実質ルートの延長なんですよ。でイオリくんに対してもルートの延長なんですよ。マジでサムライレムラントやっていないとなんでこういう風になっているのか、なぜセイバーがこの顔をしているのかっていうのがわからないと思うんで、キャラクターの良さっていうのはめちゃくちゃあってすっげー素晴らしくて深掘りもいろいろされておーってなったんだけど、サムライレムラントやってない人はハテナってワンチャンになるかもしれないんで、はい、何度も言うんですがサムライレムラントまだやっていないよっていう方はやってみてください。めちゃくちゃ面白いです。そして次、周回面のお話ですね。まあイベントの楽しさっていうのでいいかなと思います。まあそれに関しては普通に良かったんですが、個人的になんだけど、この猫とか触れ合えるじゃないですか、これなんか毎日何かあっても良かったなって思った。例えばで言うと1日1回触れ合うことで QP100万プレゼントみたいな感じで、1回触れ合うごとの毎日のデイリーみたいなのが何らかしら追加されてると良かったなっていう感じがしました。結局これもうこうするだけで終わりなんですよ。なんかわざわざこれ作ってるのにそれだけだったらもったいないなっていう気がするんで、ここに何らかしら追加要素があったら嬉しかったなっていう感じで、ストーリー攻略する上でサムライレムラントって実質無双系なんで敵がめちゃくちゃ多いんですよ。なのでまあちょっとそこを処理するのはめんどくさかったなって感じたんですが、まあシナリオがその分読みやすかったし、もうサクサクっと攻略することができたんで、まあそこは相殺されたかなと思います。で素材のドロップに関してなんですが、まあまず問題のここですね、90プラです。氷はまあある程度いいと思うんですが、酒です。マジでいらん、ゴミ帰ってくれっていう感じなんで、ここに酒を置いたのはもうマジで意味がわからんです。まあただサムライレムラントってそういう和風系かな、ほおずきとか酒とか鏡とかが絶対来るんだろうなーって予想はしていたんで、まあまあ妥協できる点ちゃ妥協できる点なのかもしれないんだけど、個人的になんで90プラまた酒やねんはぁっていう感じのため息でした。そして次、90プラプラの方ですね。鏡と黒曜石ドロップするんですが、ここに関してもうーんっていう感じかな。鏡も結局ね90プラプラで多分3回目ぐらいなんですよ。めちゃくちゃ出てるんですよ。そうなったらなんでわざわざ偏らせるのっていう気持ちがめっちゃある。うん、まあ確かに鏡ってアペンドスキルの素材とかで結構使ったりするんで、必要数としては思ったより多いんですよ。ただスキル上げで使う場面っていうのがほぼほぼないので、そこ考慮した時になんで運営は90プラプラの素材をまずい素材で集めちゃうのかなってめっちゃ思う。でかつそのまずい素材で終わってしまうとシナリオの良さがねなくなっちゃうっていうね、ちょっとこれね理不尽なことを言うんだけどなくなっちゃうんですよ。でなんでかっていうと、この後イベントが2週間程度続きます。で最後の素材が鏡と酒でしたってなった際に、まあこのイベント周回するかって言われると周回しないんですよ。もう素材集めきっちゃったら、あじゃあお疲れ様でしたバイバイみたいな感じになって、フリークエストをまた周回するたびに戻る、もしくは FGO を触らない期間になるみたいな感じになるので、そこ考慮するんだったらここがね何らかしら違う素材だったら嬉しかったなって感じ。まあ90プラプラとかで全然出てない血類とか来てくれても嬉しいし、胆石とかも来てなかったはずなんでそことかでも嬉しいし、全然90プラプラで実装されていない素材が今後ここの集会とかで出てきてくれるっていうことを祈りたいなっていう感じです。やっぱねなんか偏らせるんですよ運営、本当にやめてほしい。素材のドロップに関しては何らかしらちょっとねいろいろやってほしいなっていう苦言をしておきます。でそれ以外だと、まあ実装された新キャラクターたちですね、その子たちに関しても普通に良かったかなと思います。はい、実装されたサーヴァントが正月からのヤマトタケル、そしてユイ小説、そして牛御前、配布の宮本伊織っていう感じなんですが、ここら辺はほんと全体的に良かったです。良かったんですが、ね
由井小説のちょっとプロフィール6ネタバレになってしまうんですけど、この子ね書いてることがすごいやばいんですよ。まずプロフィール5がサムライレムナントやってる前提の宝具です。はい、サムレムをやっていないとなんやこれっていう感じになる。でまあいろいろ書いているんですけど、もうここでアインツベルンとか書いてるんですよ。めちゃくちゃネタバレ要素となっているんで、おいおいおい、これこういうところで出すんかマジかっていう感じからのプロフィール6とかが伯爵っていう名前が出てるんですよね。これ異性の使徒ということで総称クリア前提なんですよ。おおみたいな感じになるので、やっぱそこ考慮したらキャラクターの深掘りとかいろいろね知らない要素っていうのがいっぱい出てきておもれーとはなったんですが、総称クリア前提かーいみたいな感じになったんで、まあある意味最前線まで走っている人からするとご褒美もらえたっていう感じなんで、やったとはなるかなと思います。普通にキャラクターとかは良かったです。で性能的なことを言うと、まあ牛御前だけがちょっと微妙かなっていう感じかな。由井小説宮本ゆりは星4として今後も活躍できる可能性ポテンシャルを持ってるんで結構いい。で大和たけるに関しても普通に使える。で牛御前使える性能なんですけど、現環境やっぱ9がねそこまで使えないっていうのがあったりするんで、まあ今後何らかしらで使える要素ですねが増えてきてくれると嬉しいなっていう感じです。でまあそのことを話すると、まあ、Q のサポーターが増えれば万事解決っていう感じなんですが、運営は本当に Q のサポーターを実装しないのでよろしく運営やってくれって感じです。それぐらいかな。今回のイベントに対しての感想はそんな感じになってるかなと思います。シナリオのお話しした、キャラクターの深掘りした、集会についてお話ししたどうのこうのいろいろやってたと思うので、イベントの感想戦っていうのはここで終わりにしようかなと思います。でまあやっぱり言えることとして、本当に面白かったサムライレムナントに関してはまあいろいろとどうなんだって言われる点っていうのはあるとは思うんですが、それを除いたとしても今回のイベントは結構神イベントに近い満足度っていうのがあったので、俺は本当に良かったなって思ってます。今年の1番目にこのシナリオが見れてマジで良かったって感じなので、運営さん今年はちゃんとイベントいっぱいやって復刻もいろいろやって、その後にね、はい、シナリオメインのシナリオですね、そこも進めた上で FGO マジで面白いっていう年にしてくれっていうことをマジで願います。はい、願うのはただなんでね。ただまあもしねひどくなった場合は俺もねズバズバと言っていこうかなと思いますので、もう幸先は今いい感じ、この後が落ちないっていうことを祈りながら次のイベント楽しみに待とうかなと思います。まあ多分次がバレンタインイベントになるんで、まあそこら辺はいろいろチョコもらいながらまたいろいろとお話できたらいいなと思います。以上ということで今回ここで終わりにしたいなと思います。最後まで見てくださった皆さん、ご視聴ありがとうございました。面白かったよっていう方はぜひチャンネル登録高評価よろしくお願いいたします。それじゃあバイバイ。Thank you.